はい、どうもタグローチャンネルです。始まりました。今日はね、江東区と木場にあります。木場なんか東洋町に入ったところですね。の激うまホルモン。もういいよ、焼肉屋に来たんでしょ。ねえ、意味はもう早くちょっと入れてよ。もう焼けすぎてるよ。見て、えこの辛味ですよ。これ辛味、お肉と俺らが食べますんで、うん、うん、どうぞ。でも感想言いますね。もう初めて来たけどすごい美味しかったよね。美味しかった、すごい美味しい。ほんとね、もう締めなんですけども今、はい、5、6店舗行った後今辛味いただきます。食レポでございます。どうですか。ちゃんと歯応えがありましたね。それはハラミでしょ、ね、もうちょっと具体的にないんですよ。でね、ここね、じゃじゃーん、カップを押してるらしいんですけど、広島シリーズ、広島押していこう。広島の皆さん見てますか。広島いいところですもんね。いいですね、友の浦が良かったですね。行ったんですか。あ、そうですか。ラグさんに連れられてね。え、でも、ね、初めて来たけど、本当に美味しかったよね。うん、カルビ、ね、うん、もう美味しいし、タンがすごい美味しかったよね。厚切り。なんで、あの、ね、店長からの撮影許可、ね、初めて撮影許可、あの YouTuber として得たんで、あのお店の紹介しっかりお願いしますよ。だから江東区にある、はい、激うまホルモンだまし、だまし、ホルモンだまし、ホルモンに命かけてるんよ。これからいただきますんで、ホルモン、え、かなかった、これからこれからです。まずその時どうかも、まあ、牛タンも美味しいね。え、本当美味しかった。本当美味しかった。また来たよ。貸し切りもできるみたいなんで。そうなの。コース、うん、今トイレ行ったらコース料理のチラシもあったんで。いいですね。うん。いつも通りあと30秒くらいなんで。ね、今日は江東区にある、ね、ホルモン魂さん、とても美味しかったです。店長さんはね、あの、紹介、どうぞって、実際に撮影許可が初めて降りたんで。撮影しちゃってるからみんなシーンってなっちゃってますけど。はい。で、あの、今日もいつも通りの締めで、いつも通りお願いします。まあ、5月もね、もう終わりなんで、これから、暑い時期で、お出かけして、辛い時期、俺らはね、どこにでも行きますんで。もし、紹介してほしいところがありましたらね、コメント欄によろしくお願いします。ここを紹介してほしいなと。じゃあね。行きます。